りますアイレディ番号 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。はい、こんばんは。始まりました、6月号ももいろクローバー X。 はい、一発目、今日は新しいメンバーを紹介します。はい、王子です。小屋です。はい、小屋くんです。天空やってください。はい、天空やってください。小屋くんです。荒野の思う天空をやってください。はい、荒野くんですね。はい、初登場お願いします。緊張してます。はい、緊張してますか。はい、なんと彼、入って何ヶ月、4ヶ月目になりました。4ヶ月目でなんとナンバー2。イエイ、ありがとうございます。はい、めっちゃいいですね。はい、広がらないの。俺が拾うの。広げて広げろ俺が拾うの。広げて。イエス。はい、王子です。ちょっと一緒です。はい、ちょっと一緒、失礼。はい、いっくんが退出しました。どう、ナンバー2取った気分は。まだ正直そんな実感があんまり。お、目指すは何。目指すはもちろんナンバーワン。おお、いないうちに言うとこ。君がナンバーワンだ。あ、言いたかっただけ。言いたかっただけ、無性に。そうなんよ。ナンバーワンだって言いたかっただけ。あ、おかえり。はい、トイレ。あ、早いのね。はい、頻尿だっけ、なんだっけ。そうだよ、酔っ払ってるから。あれ、これコメント出ないよ。ノーなんとかになってるよ。マジか。目指すのはナンバーワンだって聞いてる。はい、何。目指すのはナンバーワンだって。あ、いいですね、取ってください、ナンバーワン。取れるよ、みんなが取れるよ。頑張って取ってくれ。盛り上げてくれ。そうだ、金だ。いつ取るの。小屋くん、いい子ってコメントも来てますね。ありがとうございます。いい子ですよ、見た目の通り。はい、俺もいい子ですよ、見た目の通り。お前今日飲んだ方がいいんじゃないのか、とりあえず。グイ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 。はい、そしてね、久々に、一番向こうのヤスさんが久々に。久々です。はい、はい、今日みんなスーツです。はい、なんと今日スーツデーだった。スーツデーです。スーツですけど。スーツデー。どうですか、なんか普段見られないスーツは。いっくん、特に俺、前回ぐらいスーツだったからね。なに、フルコースで落とそうぜって、どういうこと。フルコースって何、料理の方法。さあ、わかんないけど。フランス料理とかの。これはちょっと、なんか自己紹介。自己紹介しよう。はい、お名前は。はい、七瀬小屋です。はい、はい、本名は。本名バカじゃねえ。いや、流れで言ってくれるからね。普通に言いそうになった今。はい、何歳ですか。はい、22歳にもうすぐなります。お、来月誕生日です。おお、あれ、バースデーって言ってたら君も今月バースデーイベントだけど大丈夫。あー、絶対触れなきゃよかった。あれ、触れとかなきゃいけない。6月の13日。あれ、声がちっちゃい、もっと結構13日でーす。はい、6月13日も営業はしません。なんでしろよ、営業はしません。営業日だ、バリバリ営業はしません。でも、先月ぐらいのあのニコ生の時にもう真央と俺の違うわ、お前の昇格祭と俺のバースデーイベント日にち決まってたのに俺が無理やりなくしました。だけど決まってて1週間後ぐらいのここの放送でここで告知するっていう。うん、お客さんに誰も営業してなかったっていう。うちはできない。違うなんだよ。誰、俺が見に来てたんですよ。え、いや、携帯がスイカに見えて。え、なんでスイカがあんの。タワー営業してないんじゃないですよ。バナナタワーとか やればいいバナナタワー。いや、バナナタワー、ここにバナナ5つあるよ。いや、お前の1本当たるか。バナナタワー、いや、使えないから。使えないバナナタワー。使えないって使わないから。マオ、チキンだ、チキンだよ。てか、ゴリラだよ。小屋くんはどうですか、4ヶ月ホストやってみて。はい、
優しい先輩ばっかりで毎日が楽しいです。棒読みだな。なんか癒されてる感なんで。いや、ヒカルさんがすごい。ヒカルさん今日飲んでなくない？はい、グイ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 。手震えてるから、手震えてるから。おじいちゃん大丈夫。おじいちゃん、おじいちゃんの意外に濃いから。どうせ家帰っても飲むからね。正解は自己成果。はい、よくできました。やってくれる人いなくなっちゃったからね。で、声やってあげて。わかりました。あ、今ですか？あ、タイミング見て、適当にやってあげれば。いつやるの、いつやるの、いつやるの、いつやるの。今でしょ。正解はおーい、ブラフか。二代目、なんかあれだね、老後施設の、担当者みたいな。頑張るよ。頑張る。俺じゃねえか。俺じゃねえよ、お前頑張れば。あ、俺頑張ります。正解は下げてねえぜ。壊れちゃうでしょ。今、ピッポン飲む。ナイトチューブさんのだからね、それ。ヒカルさん、今日白いの飲んだ？白いの、あれ、飲むしよ。白い粉は、1日、スプーン大さじ4杯。コカイン3杯飲んだよ。鼻と口から。まあ、とりあえず鼻と口からってまた違う。今月はこのメンバーでやっていきます。やっていきましょう。はい、はい。まあ小屋くんもちょっとこのももクロ見てるかわかんないですけど、いろいろやっていくんで。体張るよ。すごい中学生みたいなことばっか。はい。やっていくんで。はい。まあ今日後半にちょっと企画をちょっと2個ぐらい用意して。小麦粉じゃないよ、白。あるらしい。釣りやってますこの人。ダメ、絶対ダメ、薬ダメ、絶対。じゃあ前半は小屋くんの自己紹介だと、真央くんのバースデーへの意気込みなんかを話して。まだちょっと早いのかな、まだ早すかっこに。じゃあちょっとあと残り10分くらい真央のバースデートークにちょっと引っ張ろう。本当に。そうだね。じゃあ一言で言うと、終わっちゃうじゃん、一言で。終わっちゃうよ、10分引っ張れてねえ。一言で言うと、凍結しますバカじゃん。凍結しますよ。凍結してどうすんの。おじいちゃん捕まらないでだって。おじいちゃん捕まんないよ。大丈夫大丈夫、俺職質一回もかかないから。え、何？新宿歌舞伎町で職質一回もかかないから、本当によく言えた。ちょっと作業が苦手。俺強ってないから。職質一回もかかないから。主役いないのにバースで遅れて出勤してラストオーダー終わったぐらいに。これロレツも当てなかった。ロレツも当てないやん。グッドモーニングって来てるよ。ちょっと英語の発音だけちょっといいんだね。グッドモーニング。グッドモーニング。自己紹介して英語で。 My name is 光るキラキラ。そこで本名言ったらちょっと面白かったけど。ちょっと今出かけたでしょ。ここまでです。急に振られるのね。別の子のバースデーでお祝いしてきます。誰で。本当ですか。じゃあ僕がいれば、はい、まあ、僕がいればの話なんですけど、ヒカさん、マクドナルドって発音よく言ってほしいらしいです。マクドナルド。何？何？最後マクドナルド。ド？最後はド？ド？なんでドなの？なんでドなの？マクドナルドです。今度外人の友達に聞いとくわ。そうだ。うん。マクダーナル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 。え？マクダーナル。え、バック？マクナルド。マクダーナル。マクダナダダーナ。マクダーナルド。マクダーナ。マクダーナルド。マクダーナルド。マクダーナルド。キラキラ光る英語っぽく言うとどうなるのか、ちょっとコメントください。キキール光る。来ないな。一個のスーツがギャン萌えすぎる。普段キャラキャラ。キラキラ光ろうって言われてるぞ。キラキラ光ろう。これは新しいな。キラキラ英語っぽく言ってください。My name is Kakiro Hikaru。 ぽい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 。確かにぽいぽい。ナイスコメント。確かにぽい。さすが王子。正解は越後聖火。なんか俺も一緒に滑ったみたい。越後聖火もちょっと英語っぽく言ったらどうなるのか、ちょっとコメントもらって。それはもう前半終わりにしよう。そうだな。越後聖火もういいの。ひけろ。正解は？ならせって。もう一回もう一回。正解は？
アトゥヨスイカ。いいんじゃない、今のうちに、あ、今日今のうちにいっぱい喋っといた方がいいね、ヒカルさん今日。あ、後半喋れ、後半喋れなくなるかもしれないから。俺も思った、後半喋れなくなるかもしれないっていう、なんか後半何か恐ろしい企画が待っているらしいんだけど、俺は知らない。なちなみに今のうちに言っとくと、後半、今日の企画、ヒカルをいじくり回そうイベント。僕が YouTube を見てた時に面白いなと思って、これをやろうと思って。まあ俺は体は張るのはね得意だからね。体っていうかもう命張ってもらうよね。大体王子じゃんか。まあ窒息って書いてあったからね。いやこれはヒカルさんがやるから面白いんだよ。そう、寿命縮めるぐらいやっときゃ。キャラクター的な問題だね。ヒカルさん、ちょっと救急車みたいになんないでくださいね。いやそんなにヤバいの。そんなにヤバいらしい、かもしれない。これ窒息っていうのか。窒息です。はい、窒息ですってさ、ちょっと水だけいっぱい用意しといて。別に氷結だけで。死亡フラグじゃん。まあでも光さんが大丈夫、白い粉毎回飲んでるから。死亡フラグは多分7割8割立ってる。立ってる立ってる。見てて思った。あ、おじいちゃんなのに。ヤクルト飲むよりはまだ安全かな。放送事故にならないように。確かに、マジで気をつけて、ヒカルさん本当にこれで気遣ってくれる。俺それなりそうやと。俺立ち位置変えてもバンだけはやめて。いや意外とオスはダメだよ。オスはね、オスだけだもん。誰だよ、オスではないみたいな。オスはもうマオ専用だから。やめてください。シナモン、やめてください。シナモンが今日手前だって。なんでそうやってすぐ言っちゃうの。あーもうダメだこのジジイ。本当にもうジジイなんだよ。ダメだ。何が後半まで引っ張ったの。うわー、もうだからつまんないんだよ。一回グーグーした方がいいし。飲めよ、じじい。俺は飲めるよ。うるせえよ。でもね、前回の放送とかのニコ生見ててね、アルチューじゃんって、俺と、まあ今ちょっと、ね、今回出てないサクヤとかで、あの、ヒカルさんアルチューじゃんって言ったら、お前らが俺のことアルチューにしたんだろうって、ちょっとお前レギュラーになってんだ。まあ、自主的に。自主的に。何かしら理由をつけなかったんだろうね、きっとね。多分。先に言っときますか、あなたは先好きじゃなくて、多分アルチューです。そうなんだよね。いや、知ってるよ。みんな知ってる。みんな知ってる。知ってる。アラサーたちに言われたくないよ、何か。ちなみにここ5人中3人アラサーです。3人アラサーだね。カメだからね。いやてかここ一番リアル。アラサーっていうかもう30じゃん。もうちょっとあと半年ぐらい。待って、ホスホスでは、そうね、一応ホスホスでは年齢不詳であるんだから。あ、そうなの。もうあれにしとけば、東条様みたいに100何歳みたいな。ヒカルさんこの場でも年齢公開してないの。なんか社長に言われた。お前年齢公開した方がいいよ。いや、大丈夫です。ヒカルさん初回でもナイト中で普通にとっても公開してる。若いです。大丈夫でも意外と初回で自分の年齢ポロっていっちゃってるから。ポロレじゃねえ。ホスマカでは公開してるようだ。ホスマカで公開してるらしい。嘘してないよ俺。嘘やん。いやもうなんか特に公開になってっす。嘘やん。社長に申し訳ない。まあいいんじゃない。いや、でも年齢ぐらい、やっぱ年齢とみ、やっぱほらほら私ホスマカで見たよ。ほら、本当だ。自分で公開してるんじゃないですか。29じゃないかって来てる。高少年齢でしょ。はてなはてなにしたの。あと7ヶ月後にはもう公開年齢ですよ。高少年齢ってなんすか。何高少年齢って書いてる。高少ってどういう意味ですか。なんかあのね、ホストマガジンのね、取材来るとね、なんか実年齢と、あとなんか実際こう言ってる年齢みたいなのと2個書かされるんだけど、そこの欄に書いてある。とりあえず公開年齢ですよ。ヒカルさん何歳からホストやってるんですか。俺は24歳からやってるよ。はい、ん24歳からやってるよ。え、正解はエティゴセイカー。もうこれもう飽きてきちゃうね。これはもうさ、もう飽きたわ。じゃあはい、とりあえずヒカルさんタイミングで言ってください。CM、 はい、この後僕が大変になるみたいです。これでなんか CM だったら面白い。はい、
ようこそ僕のシンデレラ。何なんですかこの未収は。今月の売上300万、うち入金30円、我がアクアにとっても大損害ですよ。これはどう責任を取るつもりですか。お言葉ですが、当社員です。はい、ご飯使うのは見せてください。はい、はい、シナモンパウダーでーす。シナモンだね。はい、ね、企画の名前シナモンチャレンジ。はい、はい、今回チャレンジしてもらうのはチャレンジャーキラキラ光る。イエーイ。なんと簡単です。はい、スプーンにシナモンを、まあ、乗せまして食べてもらいます。食べる、はい、だけ食べてちゃんと飲み込んでください、ヒカルさん。まあどうなるかっていうのを、まあなんかね、量多いと多ければ多いほどね、やばいらしいからね。死ぬらしい、失速するらしい。で、ちなみにやばいだけのために、はい、エチケット袋も用意したんで、ヒカルさんどうぞ。あ、いいや、どうぞ。俺に絶対かけない。ちなみに今のうちに謝っときます。スタジオここちょっと汚したらすいません。すいません、デイク絶対汚します。あの、あとで掃除させるんで。ちょっとじゃあ上着だけ脱ごうか。俺近づきたい。ネオホスト、カリスマホスト、いや、ジジホスト。本当のこと言わないでよ。え、なに、つまりこれはを全部一気に食べればいいの。そう、食べて飲み込んでください。で、ちゃんと袋も持っといた方がいいよ。怖いわ。こっち向かないでね。気管支炎になるってよ。大丈夫です。僕のことじゃないんで。一言です。行こう。一言です。じゃあ誰か321言って。あ、ちなみに前向いてもらえます。僕こっちに飛ぶんで。3322211。ダブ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 。なになになに。あーあああ。もう一杯だ。もうおかわり。ちょっと予想してたのと違うじゃん。違うリアクション。いや、飲み込まないと。飲み込まないと流し込まないと。流し込むのずるくない。皆さん、ちゃんと口でもぐもぐしてごっくんして。もぐもぐもするの。もぐもぐしてごっくんして。これ本当はね、こう喋る、こうファーってなるはずだったんだけど、ちょっとコカインで慣れすぎたから。あ、そっか、刺激が足りない。こや、ごめん、これ食べて。いや、でこれごと食わせよ。じゃあ俺これ飲むわ。ごめん、今日本当に、本当に聞いてなかった。じゃあ、俺今入れながら思った。全部入れさせればいい。本当に聞いてなかった。これ、完全な俺のミスだから。ちょっと、これ足しててください。ごめんね。ヒカルさん最強だよ。だって、はいはい、なんかの放送でポグバー飲んでるからね。だって、あの、整髪料飲んだ。とりあえず、はい、無敵だよ、いわば。まあね、整髪料飲んで、とりあえず飲み込もうとして。こうや、いくよ、はい、3、3、2、1、1。あ、そっちじゃないんだよな。噛んで飲んで。あ、お前シナモンダメだったのか。今更か。普通にシナモン食べて苦しい顔してるだけだよ。おぉ。ちょっとこのファン待ってるもん。これこれやばい。これです。そう、これが美味しい。そう、これをね、今日すげえシナモンくせえ。いや、今日企画どうしようかって話になった時に、マオがあのシナモンチャレンジやればチャレンジやればって話になって、どんなんだろうって見たら、シナモン食べた人たちがこうみんな口からこうファッファッってなってるのを見て、それちょっと見たいなと思って、今日ヒカルさんにあらかじめシナモンチャレンジやるんですけど、体張ってもらっても大丈夫ですか。うん、俺いつでも張ってるから大丈夫だよ。そう、大丈夫。じゃあ本当に普通に行っちゃったから、
シナモン食べちゃった普通に。それ見て俺全然なんかいけるもんかと思ってやったけど。いやあれこれ全部いけますよ。いいから。うん。じゃあ行っちゃおうか。口の中やっぱ。やばいね、初登場でこれは強烈だったね。いくよ、あ、ちょっと、はい、すごいよ。マジで。いや、ダメだって、そういうなんかコメント出しちゃちょっと臭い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 知ってる。やばいやばい。あの画面でも分かったと思うんですけど、あのスタジオにやばシナモンが舞いました。くっせやべえ、マジくっせ。あのここテーブル映してもらえば分かるんですけど、あのこれ一瞬経って画面黄色かったもん。あーほらここほら見て、ここがちょっと今こうやるとほら、あ、それでも一応ヒカルさんの口に入ったものばっかだよね、それ。え、ヒカルさんやばいってか、やばいこれは言うが多い、これはだっていけるって言うたやん。ヒカルさん、これは言うと言える。カタクナに水を飲まれない。でも俺全部入れなかったからね。入ってるそれ。あ、ヒカルさんまだある。もう一回やっていいの。いや、まだ大丈夫。待って待って待って、これとガッツリ入ってる。マオマオマオ、まだ残ってんの。バカじゃないの。バカじゃないの。なあ、俺もやった方がいいよこれ。中途半端に止めた。まあ、発案者やった方がいいんじゃない。シナモンやばいよこれ。口周りやばい。だって発案者の俺もだってあの素のやつだってやった。ああ俺結構レベルだ。こんぐらい入ってるの全部ぶち込んだから。いやー面白い。そこ固まってんもん。あ、めっちゃどこどこ出てきた。いいんだよ、この後のことなんか気にしてたらやってられるか。ウーロン茶、ウーロン茶ちょうだい、ウーロン茶。はい、もうね、入れなくていいよ。これでいい、これでいい。あー、つげてる。あー、シナモンこれいやね、すごいと思う。いやヒカルさん、これ終わった後、とりあえず掃除です。掃除したい。いきます。行くなよ、行くなよ、行く、行くの。袋袋袋袋袋袋。あ、行けた。うわくっさシナモン、工場で工場で工場で。はい、はい、退場でーす。はい、ってことでシナモンは皆さん適度に食べましょう。でもヒカルさんよく耐えたよね。いや結構の量入れたよ俺。意外と 大丈夫だと思うけど、すげえもう袋投げです。えだって多分俺これぐらい入れたもん。口の周りやばい。やばい、口が今シナモン。口がシナモン。すごいことだ。今口がシナモンでしょうもない3人だけもどないする進行。ウーロン茶ある。ほら、ヒカルさん、うん、おしぼりでティッシュ。 あ、サンキュー。マオもおしぼりでティッシュ置いといたからね。あれ、そっちウーロン茶ある。いや、俺さ、思うの、俺、絶対ナイトチューブ入ってるよね。はい、次の、まだ時間あるからもう一個やっちゃおう。はい、はい、2個目です。はいはいはい。ちょ、おしぼりちょうだい、おしぼり。おしぼり1個しかない。ヒカルさん準備っす。おしぼり俺のないんだな。ないんだ。ヒカルさん、ヒカルさん準備してる。手でウエットティッシュある。あんこ玉です。あんこ玉。はい、あんこ玉、きな粉いっぱいくっついたあんこ玉です。濡らしてきちゃう。これを大丈夫でしょう。お口で吸ったらどうなるか。あんこ玉を口で気管攻めです。吸いながら食べる。まあ、あれだけシナモンを入れた後のですか。やば。え？ああ。真ん中行こう。やばい。喋らないっていう。ああ。めっちゃやばいって。いやだって俺まだ口シナモン残ってるもん。うわ。じゃあお口直しでとりあえずこのあんこ玉をちょっと取っちゃってくださいよ。これシナモン辛い。これをどうすんの？じゃあ今開けます。開けて。
開けて、あの口でそのまま全部すすってプース。あんこ玉を吸ってく。やべ、変な汗かいた。わかる、あんこ玉ってこれ。きなこでーす。ほら、カメラ押しすぎだろ。スタジオよ。しーちゃん、やばいってこれ。あんこ玉吸います。すいません、雑巾とかなんかあったら掃除して帰るんで。だからさ、OK ですか。いいっすよ。お願いします。行くよー、あんこ玉吸うよー。ちょっとちょっとおい、1個も食えねえって食えたの、食べれたの。いや、おじいちゃん今しゃべれる。ここら辺にして、ここら辺しゃべれる。マジ足やばい。ほらおじいちゃん、おじいちゃん大丈夫、お茶飲んで。お茶飲んでカズ、お茶飲んで。酒という名のお茶を飲む。しゃべれる。しゃべれる、しゃべれる、しゃべれる。エチケット袋いる。やめる。やらない。入ってくればいいか。カルさん、入ってくれ。根性、根性。いやー、大丈夫、食える。これ、はい。これ俺、昨日シナモンチャレンジ、俺、発案者やったよね。俺行く？行っちゃう。一句行っちゃう。これ、怖いから避難するけどさ。1分前なんだよね。1分前。1分前でやんの。ヒカルさんでも吐いたやつでしょ。やりたくないんだけど俺。いや、俺吸って吸ったの全部食べた。やろう。全部食べた。あ、俺切れてる顔。全部食べた。はい、せーよ。3、3、2、2、1、1。いや、それずるいって。一気に行こうよ、吸って。いや、吸えねえんだって。ヒカルさんなんかあれ書き込むように。あの、飴玉探しみたいな。すごい美味しく食べてる。普通に美味しく食べてるね。やっぱヒカルさん、あの最後一人で全部食った。いったー。ヒカルさん最後、むしろよくこれ吸ったね。吸えないんだけど。あ、もう終わりだわ、ヒカルさん。ヒカルさん、ちってことで、また来週も見てください。はい、来週はちゃんとやろうね。バイバイ。オープン。でもなく溜まり込んだことにさえ何回目の錯覚だ。笑っていたろう、さっきまで伝え込んだ仮面をやめ。楽だに紛れ込み死んでしまった純情、ましてや無情なこと溺れて。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。